話やからね。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この電車は四日市行きでございます。あの人近くで見るとそうはできない。なお、車両の1番は遠くで見るとめっちゃ肌綺麗やけど、肌綺麗か、あー、もう見ながら近くで見ると指埋まりそう。中でございます。そう、ズボンって言ったんちゃう。3日ぐらいは2番目やん。今まで50番やけどさ、初めてコントランドさんがいてさ、近くに行くとさ、もうズボンってやったらこの辺に動いてるじゃん。一番前ありそうじゃん。また、4月一番後ろに見てるでもいいじゃん。まあ、ついていけばいいじゃん。
は左側でございます。扉のご注意ください。こうなってたら何で見たかったって言ってたんだ。頭で分かるのが首じゃないんですか。この前お金ボンって持ってそれ金させられたから。ご注意ください。しかも肉もんざ、あれ肉もんざ、かわいくリボン飛ぶ。